亀からのお知らせ。使い方はいろいろだけど、僕の場合を話すね。投稿にいいねだけの人には、いいねを返さない形にいたします。コメントが欲しいわけではないよ。でも、もらえたら嬉しい。ただのいいねは返さなくします。2つのアカウントで約3000アクティビティ。平日は5から6時間、土日は約8時間、返しているので疲れました。プライベートもなくて、配信もできなくて、記事を見て嫌だなって思ったら、外してもらって OK。あなたが選んでいいんです。いいねがある以上、こちらからは外しません。これからはもっと自由に。さすがに毎日は、無理です。投稿と配信の絡みは別と考えていますので、無理に配信に来なくても、投稿は投稿で大事にしていきますので安心ください。今後配信を始めると、投稿は2、3週間に一度で、いいねは1日以上は見れないので埋もれる、スクロールできない可能性あります。コメントとかは1ヶ月ぐらい見れるんだけどね。